こんばんは、おみやです。今回は2022年に食べた大盛り無料のお店パート1をお届けします。まず最初は宇都宮市にありますたけしさんに行ってきました。卓上には醤油、ソース、胡椒、一味、七味、味塩が置いてあります。はい、すいません。さあやってきました、カツカレー大盛りの到着です。カレールーの上にサラダ、とんかつ、ご飯が乗っていて、からしとレモンが添えられていて、けんちん汁がついてきます。いただきます。カツカレーですが、カレーの海にもっこりご飯、カレーにはビーフと人参が入っています。中辛で非常に食べやすい味で、ほのかなコクとまろやかさで、女子プロレスのトップスターでテクニシャン豊田真奈美のようです。とんかつですが程よい肉厚感、ザクザクの衣でパン粉の風味がよく、肉の旨味がしっかりしていて海やです。そしてカツとご飯を同時に、豊田真奈美のジャパニーズオーシャンサイクロンスープレックスで3カウント取られました。ビーフもしっかりとした旨味がありました。このカツカレー間違いなくソースに合うと食べ終わった後気づきました。しかしご飯が詰まっていてすごいボリュームでした。味噌汁先輩ではなくけんちん兄さんですが、しわす。けんちん兄さんですが、里芋やきのこ類などの具沢山で、だしがしっかりしていて濃いめで激うみやです。そしてカレーに赤い福神漬けは最強ですね。安定の美味しさとボリュームね。そういえばお食事所たけしさんの駐車場なんですけれども、お店の目の前とお店の横に専用駐車場があります。豊田真奈美と私のような華麗なカレーね、なんちゃって弾丸バカ野郎。安定のボリュームと味で大満足でした。完食です。ごちそうさまでした。続きまして、日光市にあります龍郷園さんに行ってきました。お部屋はセルフサービスで、卓上には醤油、ラー油、酢、胡椒が置いてあります。あ、すいません。あ、大丈夫です。さあやってきました、唐揚げ定食、ご飯大盛り、大きな唐揚げがここに、小鉢は辛もやし、デザートは杏仁豆腐です。いただきます。大きな唐揚げが5個、千キャベツとマヨネーズとケチャップが添えられていて、ネギが乗っています。まずはそのまま、ウルティモドラゴンの空中技のように衣がサクフワで、お肉がとても柔らか、味付けはあっさりだけど全体に味が染みていて、油にくぐらせたであろうネギが香ばしく、うみゃーです。マヨをつけてみましたが、予想通り天竜源一郎のごとく最強になり、ご飯が進みます。ケチャップですが、個人的には唐揚げにケチャップは苦手な私ですが、この唐揚げにはとても合い、まろやかな鶏のチリソースのような味わいになります。スープさんですが、チワス。スープさんですが、鶏ガラベースのネギの入った醤油スープで、とてもスパイシーで、37年ぶりに藤波辰爾がマッチョドラゴンを熱唱したような濃さと癖になる味。この内容で800円でご飯大盛り無料は最強ね。そういえば龍郷園さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。マッチョドラゴンを蝶野正弘がいじっていたわね。 B 面のドラゴン体操も癖になるわね。大きな唐揚げが5個、ご飯もたくさん入っていて、スープに小鉢、デザートがついて大満足でした。最後に程よい甘さでさっぱりした杏仁豆腐を食べて完食です。ごちそうさまでした。続きまして、鹿沼市にありますじゃがいもさんに行ってきました。現在はメニューを3種類に絞って営業しております。まず最初にグールルさんのトンテキ定食が来ましたが、相変わらずの迫力です。さあやってきました、豚唐揚げ定食、ご飯大盛り、味噌汁先輩、漬物、小鉢、納豆、山盛りの千キャベツがついてきます。いただきます。豚唐揚げですが、スティック状になった豚唐揚げがたくさん乗っています。まずはそのまま、しっとりとした衣に豚バラの脂がたまりません。ほのかな醤油ニンニク味で、ニンニクマンになってご飯が進みます。
味変アイテムがレモン汁、からし、マヨネーズ、明太マヨがついてきますが、レモン汁はさっぱりと、明太マヨはさらにご飯を加速させます。まさに武藤敬司や蝶野正弘が特に破壊力があったと言っている橋本真也のキック、爆殺シューターのような破壊力です。山盛りの千キャベツがホイミスライムのように回復させ、スライスニンニクが入ったおしんこうと大根の煮物がいい箸休めで、味噌汁先輩ですがチワス、味噌汁先輩ですが豆腐とわかめと油揚げの味噌汁でしっかりとした味でうみゃです。グールルさんに唐揚げを一つあげてトンテキを一切れいただきましたが、相変わらずの肉厚でニンニクが効いたガツンとくる味付けでご飯が進み、グールルさんがニンニクマンレッドなら私はニンニクマンパープルといったところでしょうか。重心サンダーライガーも非常に怖かったと言っている橋本真也のフライングニールキックこと爆殺ニールレッグラリアートのような破壊力、あまりの迫力にグールルとお腹が鳴ってしまうわね。そういえばジャガイモさんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。おみやにゃ、私が贅肉をそぎ落とさんばかりのケサギショップをお見舞いするわ。グールルさんは先にごちそうさまをして仕事に戻られました。相変わらずのボリュームと美味しさで大満足しました。最後に納豆を食べてコーヒーがつくのでいただいて完食です。ごちそうさまでした。続きまして、栃木市にあります稲安食堂さんに行ってきました。卓上にはソース、醤油、七味があります。茶碗蒸しつくんですけど、今蒸して最中なので、わかりました。さあやってきました、ランチ海鮮丼と唐揚げ。海鮮丼にはサラダ、味噌汁先輩、茶碗蒸し、デザートがつきます。いただきます。海鮮丼の具材ですが、卵焼き、エビ、サーモン、マグロ、カンパチ、ネギトロ、イカ、トビコ、タコ、大葉、ガリが乗っています。酢がしっかり効いたちょうどいい温度の酢飯に、新鮮で甘みやいい食感のお刺身、特にネギトロの甘みが良かったです。卵焼きは上品な甘さと出汁がいい感じ、卵の美味しさを引き立てています。いろいろな具材を楽しめる、まさに安田忠雄の突っ張りからコーナーに追い詰めてからのボディースプラッシュからのダブルアームスープレックスのようです。ご飯大盛りにしたのでびっちり詰まっています。唐揚げですが、からしとサラダがついてきます。一個が大きいです。皮がカリ、お肉がふっくらであっさりした味付け、皮と衣が香ばしいのであっさりした味付けとの相性バッチリです。マヨネーズもついてきて間違いのない美味しさ、海鮮丼の後のジューシーさ、まさに佐竹正明からの判定勝ち、そしてジェロム・レバンナからの大金星を取ったような美味しさです。味噌汁先輩ですが、チワスチワスチワス。味噌汁先輩の具材ですが、玉ねぎ、大根、わかめ、豆腐、三つ葉が入っています。優しい味わいですが、しっかりとした出汁と玉ねぎの旨味が出た味噌汁です。豆腐だと思って食べたこちらなんですけれども、プリンでした。優しい卵感と甘み、はい、食後に食べます。茶碗蒸しですが、出汁がしっかり効いて濃いめな味わいで、個人的には大変好みでした。おみやもいろいろと大金星をあげてほしいわね。そういえば稲安食堂さんの駐車場なんですけれども、お店の近くに広々とした専用駐車場があります。安くてボリュームがあって、まさに浦安の夢の国ならぬ稲安の夢の店ね。1100円で大満足のランチでした。最後にホットコーヒーとプリンを食べて完食です。ごちそうさまでした。続きまして、宇都宮市にありますひろきさんに行ってきました。卓上には七味や醤油、お手手の消毒用アルコールが置いてあります。さあやってきました、限定 B ランチの海鮮丼、サラダ、唐揚げ、たくあん、茶碗蒸し、おかわりができるあら汁番長がついてきます。食後にはデザートがつきます。そして白レバー、いただきます。海鮮丼ですが、この日は本マグロ、カンパチ、マダイ、カレー、ヒラメ、タコ、イクラ、レンコン、ネギ、キュウリが乗っていました。まずはマグロから、これは激うみやです。
上品な脂に甘み、そして他の刺身も歯ごたえや甘み、旨味があり、もちろん変な生臭さもなく、醤油なしでも全然いけちゃいます。甘みのあるイクラのアクセントがいいですね。ご飯もびっちり詰まっていてちょうどいい温度、酢が控えめでレンコンの酢漬けが酸味を補ってくれます。まさに元プロレスラーの小長範夫のジャンピングネックブリーカーのように印象に残る海鮮丼です。サラダは新鮮でシャキシャキ、ドレッシングがほのかなスパイス感でカレーのような風味でハマります。唐揚げですが2個ついてきます。とても柔らかで上品なあっさり味、しかしながらに衣がサクサクで香ばしく、ご飯が欲しくなります。私の大好きな広斎藤の銭湯のようなうまさと大きさ、そして味噌汁先輩ではなくあら汁番長ですが、おっす、あら汁番長ですが濃いめで出汁がしっかりして油のコクと旨味がたまりません。まさにあら武者と呼ばれているが、普段はおとなしい後藤博之のように上品ながらもしっかりとした味のあら汁番長です。茶碗蒸しも上品な味わいで、エビ、枝豆、かまぼこが入っています。白レバーですが、これは激激うみゃーです。とろける味わい、食感で臭みがなく、ちょうどいい焼き加減なので硬くなく、いい塩加減、これはたまりません。金髪パンチパーマなのに地味だけれど職人技でうまい、ほながのりおのような白レバーです。ほながのりおといったら襟足が長かったわね。そういえばひろきさんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。襟足が長いといったら辰吉丈一郎か、ほながのりおか、メキシコの覆面レスラーを思い浮かべるわね。値段、味、ボリューム最高でした。食後にフルーツゼリーをいただき完食です。ごちそうさまでした。続きまして、高根沢町にあります福田さんに行ってきました。卓上にはソースと醤油が置いてあります。はい、どうもです。はい、どうもです。はい、失礼します。さあやってきました、国産豚ロース味噌漬け定食ご飯大盛り。味噌汁先輩やたくあん、小鉢、ポテサラ、千キャベツ、トマト、みかん、プリンがついてきます。いただきます。気になる豚ロース味噌漬けですが、いい匂いがします。とにかく柔らかで、赤身と脂身のバランスがよく、味噌麹の風味が口に広がります。野上明が JJ ジャックスから平成維新軍に入り、その後チーム2000に入ったように変化を遂げた豚肉です。ごまだれがついてきたので豚肉につけて食べてみましたが、とてもクリーミーで香ばしい豚しゃぶのような感覚に味変します。まさに野上明が明とムービースターの2つの名前でやっていたような変化です。私はそのままの方が好みです。ポテサラは素材の味が引き立つ味付けで、味噌汁先輩ですがチワス。味噌汁先輩の具材ですが、豆腐とわかめの味噌汁で、味噌の味が控えめで出汁がしっかりしてうみゃーです。ご飯の進む味で肉の旨味を引き出していますし、お肉自体もうみゃーです。この内容で1100円はすごいわね。そういえば福田さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。私もうみゃーという豚肉の旨味を引き出すようにしないとね。とても充実した内容の定食で、とてもうみゃーでした。最後にみかんとプリンを食べて完食です。ごちそうさまでした。続きまして、小山市にあります丸香さんに行ってきました。卓上にはソース、醤油、七味が置いてあります。はい、すいません。さあやってきました、ミックスフライランチ、ライス、そば、大盛りの到着です。冷ややっこ、漬物、サラダがついてきます。いただきます。お蕎麦なんですけれども、大盛りにすると丼に入ってきます。ジュニアヘビー級の腰にベルトを巻くような腰のある細い蕎麦です。つゆは出汁がふわっと香るすっきりしたつゆです。ミックスフライですが、イカフライ2切れとアジフライ2本とクリームコロッケがあり、からしとタルタルが添えられています。まずはイカフライから。
いきなり乱入して新チャンピオンを KO したイカレスラーのような驚きのサクサク感、しっかりイカの味も楽しめてうみやです。タルタルは酸味が控えめでまろやかな味わい、アジフライですが味の味がしっかりしていて味な真似をしてくれるアジフライです。ふわさく食感でたまりません。クリームコロッケですがどろりとした濃厚なクリームでマウントパンチで TKO を取られました。漬物と冷ややっこが口の中をさっぱりさせてくれます。しかしこのお蕎麦とご飯の大盛りの量がすごいです。ご飯とお蕎麦を両方大盛りにしても1000円いかないのは嬉しいわね。そういえば丸香さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前とお店の斜め向かい前に専用駐車場があります。いろんなフライがあっていいわね。やはりフライド男塾塾長がいいわね。それはドンフライですね。ボリュームも値段も味も大満足のランチでした。アジフライの尻尾がカリカリ香ばしくうみやでした。最後にそば湯をいただき完食です。ごちそうさまでした。続きまして鹿沼市にありますレストラン四季さんに行ってきました。卓上には塩、胡椒、唐辛子、タバスコ、チーズが置いてあります。はい、すみません。フランチのピリ辛でお作りいたしました。はい、味に味がもうついてるのでそのままお箸かかないで召し上がってください。わかりました、すみません。さあやってきました、四季ポークランチご飯大盛り、サラダ、スープ、そして小鉢がなんと4つついてきます。いただきます。まずは4種類の小鉢から、しっかりとした味でうみやです。品数いっぱいでコスプレ社長グレート小鹿のようです。気になる四季ポークですが、切っている時点で柔らかくサクサクなのが分かります。口に入れた瞬間、衣の香ばしさとサクサク感、スパイシーな風味とチーズのようなとろけるような味わいで、味噌味噌しているわけではありませんが、しっかり味がついていて、焼けた味噌の風味が程よくしてご飯が進み激うみやです。ブッチャーの来日のきっかけを作ったグレート小鹿のように素晴らしく、ブッチャーのように刺激的な四季ポークです。味噌汁先輩ではなくお吸い物さんですが、ちます。お吸い物さんですが、わかめと卵のお吸い物です。しっかり出汁が効いていて優しい味。グレート小鹿といったら97年のマサ斎藤との対決を思い出すわね。そういえばレストラン四季さんの駐車場なんですけれども、お店の近くに赤いポールがある橋に2台止められる専用駐車場があります。マサさんのヒールホールドで小鹿はギブアップして、辻アナウンサーがこんな技でと言ったけど、とても危険な技なのよ。ご飯の大盛りですが、見た目異常に入っていましたが、ご飯が進みおかわりしちゃいました。アットホームな雰囲気がよく、次回はお店自慢の手作りハンバーグやカニクリームコロッケを食べたいです。完食です。ごちそうさまでした。続きまして高根沢町にあります小泉さんに行ってきました。卓上には醤油、ソース、山椒が置いてあります。そして前回アップした壬生町にある割烹石川さんのお友達ということで、私の後ろに飾ってある出会いのようですね。この道を行けばどうなるものか、バカ野郎。さあやってきました、鉄火獣と子持ち者も真夏のように咲く大花火のようです。いただきます。鉄火獣ですが綺麗です。まさにファンを魅了し、綺麗なボクシングをする長谷川穂積のような綺麗な鉄火獣です。赤身とトロが合計15枚乗っていて、真ん中にネギトロとガリが乗っています。まずは赤身から、しっとりとして旨味とコクがしっかりしていてうみやです。続いてトロですが、ちょうどいい油で上品な味わいで、しつこくなくどんどん食べられます。ご飯には白ごまと海苔が乗っていて、いいサポートをしてくれます。優秀なセコンド陣です。温度もちょうどよく、わさびのキレがいいです。ネギトロも程よい油で、少し甘めのガリが口の中をさっぱりさせてくれます。ウィラポンに2回勝ち、バンタム級10回防衛、3階級制覇した長谷川穂積のようにすごい鉄火獣です。お吸い物さんですが、一応チワス。お吸い物さんの具材ですが、ネギ、海藻のようなものと手まり麩が入っています。
出汁が効いてあっさり上品な味わい。おしんこうや小鉢もうみゃーでした。子持ちししゃもですが油がじゅわっと激うみゃーです。油が乗りつつもフットワークが軽いししゃもです。濃厚でコクのあるマヨと合わせてししゃもと卵で3階級制覇のうまさです。この綺麗でうみゃーな鉄火重が平日ランチだと限定5食で1100円なんてお得ね。そういえば穂積さんの駐車場なんですけれども、お店の目の前に専用駐車場があります。おみゃーは油が乗っているけどフットワークは重いわね。あまりの美味しさにパクついていたら山崎和夫のキックのようにキレのあるわさびを多めに口に入れてしまい2回悶絶しました。うみゃーなマグロをたくさん楽しめて大満足しました。次回はポークやうなぎを食べてみたいです。完食です。ごちそうさまでした。最後は佐野市にありますお食事処富士山に行ってきました。今回はゲストで私とおはるさんと交流のある元教師で現在 YouTuber で学習塾を経営している栃木っ子探偵社のミッキーさんに来ていただきました。卓上にはラー油と胡椒が置いてあります。さあやってきました。ミッキーさんの肉そばと鉄火丼とおはるさんの豚カルビキムチ炒めの到着です。いただきます。僕ミッキーだよ。いただきます。ミニーマウス。肉そばですがネギと豚肉が入っていて出汁がしっかり効いて安定の味わい。のど越しのいい麺で鉄火丼ですがマグロと卵焼きが乗っていて酢がしっかり効いていて甘みのある味わい。おはるさんの豚カルビキムチですが程よい辛みとコクと旨味がありどんどんご飯が進みます。ボリュームがありまさに夢の店。あ、はい、すいません。すごっ。めっちゃすごい。すごい。さあやってきました。トンテキ定食。ご飯、味噌汁先輩、サラダ、漬物、スライス玉ねぎ、デザートがついてきます。いただきます。まず見てください。この肉厚のお肉、そしてニンニクの香りが食欲をそそります。柔らかく油の旨味がたまりません。そしてタレが濃いめでほのかな甘さがありニンニクが効いてご飯が進みます。まさにリッキー富士の必殺技神風のような破壊力です。思わず神風ベイベーと叫びたくなります。ニンニクマンが夢の国で暴れ回っています。そして味噌汁先輩ですがチワス。ミニじゃなくて味噌汁先輩チワス。先輩チワスチワス。味噌汁先輩の具材ですが人参、大根、ネギの味噌汁でコクがありうみゃーです。そうしている間にミッキーさんがあっという間に食べ終わります。はは、夢の時間はもう終わりだよ。お部屋探しはミニミニ FC でって、それはミニーちゃんじゃなくて電車の広告のアナウンスじゃないのよ。そういえばお食事どころ富士山の駐車場なんですけれども、お店の横に広々とした専用駐車場があります。でも私はドナルド派ね。ランランロー。お店の方もアットホームな感じでボリューム味最高でした。コーヒーがつくのでいただき、最後にミルクプリンをいただいて完食です。富士山だけに富士山のようなボリュームがありました。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。富士山だけに千代の富士もびっくりの強さだったわ。ごちそうさまでした。僕のチャンネルもよろしくね。ありがとうございます。はい、といったわけで2022年に食べた大盛りのお店パート1をお届けしました。他にも栃木県内の飲食店の動画を上げてますので、そちらもご視聴、チャンネル登録よろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ではバイバーイ。おみゃおみゃ食べ歩き。おみゃおみゃおみゃがしら。へい。